何？デュークもあの時代だって普通に一人で回してたら行くでしょ。本当に。いや別に行ってないからでも。バブちゃんもいる。バブちゃんもいます。バブちゃん風邪ひいたか。花粉がひどくて。なんすいませんねか本当にバブみたいなくしゃみするな。ね。うん。バブちゃんなんだから。バブちゃんなんだからうるせえな。ウルト投げるぞマジで。